演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はちらローソンの悪魔のおにぎりを食べたいと思います。なんか今更感ありますけど、ローソンを蹂躙しつつある悪魔、その元祖がついに私の元に来ました。その悪魔の魅力に勝てるのかな。おお、ポロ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 削れてくるな。おお、結構なボリュームですねこれ。ではいただきます。まあ確かに美味しいですけど、怒りのほどじゃないですね。鰹節や醤油をベースにした和風のおにぎりですね。そこにほんのりごま油が効いていて、ちょっと香ばしさもあって美味しかったのです。ただやみつきっていうほどかなとちょっと思えてしまった部分はありましたので、こちらの点数とさせていただきます。これって悪魔の誘惑に勝ったのかな。どっちなんだろう。カタツムリ、血がにじむかな歩くので。確かに遅いですけどね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞閉演。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。